こんにちは。今回は、ロケットのパーツを集めますよ。マップ上表示されない厄介な要素ですが、自分でマップに書き込んだ上に、ルートも決めて快適に回収できるようにしました。見やすいようにしていますので、ぜひご活用ください。早速、アークのエリアから、右上のマップのナットの部分にパーツがありますので、動画で見てもわかりにくいときは、マップを開いて確認してみましょう。まずは、後ろ側に2つです。次は、門をくぐって、すぐ、右の水上にあります。取ったら、左に曲がってスイッチを押すと出てくるスプリングで、門の上に、奥に進むとあります。そこから、右の水上に最後の一つです。ここでマップが切り替わります。中央付近のものを集めます。橋の下から、スプリングで飛んで上に、宝箱の足場から2段ジャンプして長めに飛んだ後、エアブーストで、建物の上のパーツを取ります。その後同じ方法で帰って左に飛んで門の上のものを回収します。門から降りて外側から右に回って3つ回収します。紫の足場に1つあるので回収。狭いので無理に毛布にならなくても大丈夫です。取った位置から左に向かうと段差の2段目に1つ、その反対側の足場の外側と内側に1個ずつ置いてあります。さらに、この2つの島の間にも1つあるので、間は帰りに回収しましょう。次は、地図でいう右上の部分ですね。高いところにもありますが、先に、サーフで、下の2つを回収します。この後右回りしていますが、左で直接帰った方が早いです。門に入って、すぐ、右のトラップをスピアで閉じて、それを使って登ります。左側の細い足場に、一つ、先ほど通ったトンネルの上に一つあります。このエリア最後は、右側の柱の外側です。細い道なので、落ちないように注意。第3エリアに入りました。左側から回収していきます。紫の床の近くの木箱の中に一つ入っています。一旦最初にいた通路の方に戻り、内側の足場から侵入し、サーフで回収します。そこから左上に1個、そのパーツから右側の方にもう1個あります。拾ったら、もう一度同じ場所に戻って、今度は、そのまま進んで先にあるパーツを取ります。ここ、普通に進んでいますが、最終的に行く場所がチャレンジアクトの足場なので、面倒な人は、チャレンジアクトの方にワープしてください。柱の上をめがけてジャンプ、2段ジャンプできるので、取るのはそんなに難しくないはず。上に進んで、建物の壁沿いに、一つ、そこから、外側の壁の裏に、一つ、先ほど通ったチャレンジアクトの足場の下側の隙間に一つです。神殿の階段を登って、左側に、一つ、右側の突き出る足場の最初の方に一つ。そのまま道を進んで、階段の横に、一つ、その後敵を蹴り飛ばして、上の方に飛ばすと、天井裏部屋みたいなところに行きます。そこに一つ。手すりをグラインドしていると見えますが、神殿の裏に、一つ、そのまま手すりを通っていくと、今度は、外側の方に一つあります。取ったら右に向かい、見える足場の上に、最後の一つ。カオススピアで押すとリールが出てくる足場があるので、そこで、一つ、その後正面に見える足場に飛び乗ると、一つ、さらに、そこから正面に行くと一つ。マップでいう右側のところ、グラインドレールが渦巻いているので、これに乗ると一つ。その位置から正面に向かうと、スプリングで上に行ける柱があるので、
飛んだ先から少し戻ると最後の一つです。ウィッグの反対側、鳥の石像の正面に一つ、そこから右に向かうと建物があるので、その横に一つ。そこからさらに上に向かい、水辺の柱の近くに一つ。右側に行き、木箱を壊してエネルギーを回収、カオスコントロールで鳥の像の裏からワープし、マップでいう右側の高い場所に、右側の低い塔の上に一つあります。せっかく来たので、直接ジャンプして近くの足場に行きます。少し逆走すると1個置いてあります。ちなみに、このルートで失敗した場合は、マップでいう下側のチャレンジ役との足場から来ることになります。今言った足場のところから、今度は画面左に見える塔に入ります。この塔の途中にパーツが浮いています。落ちすぎると取れなくなるので注意。今度は反対側のチャレンジ役との足場に向かいます。そこから左側の方のトラップをスピアで打って渡った先、一つあります。メタルオーバーロードと戦ったお城のような建物に行きます。1階は入り口の右側に一つ、入ってすぐ右の柱の裏側に一つです。2階はバルコニーの中に一つ。3階は外側を歩いていくとサンセットハイツの方向に一つあります。サンセットハイツはまずは右側の建物の残骸に一つ、近くの階段に一つ、反対側の壁の裏に一つ、ジェラルドたちがいる近くの残骸の中に一つです。アクト2のチャレンジ役との前まで行きます。またしても普通に移動していますが、ワープしていいです。2つブロックが並んでいますが、アクト側にあるブロックの下の部分にパーツが1つ、それぞれのブロックの側面にあるスイッチを押して道を作ります。移動先の足場の手前の方にパーツが1つあります。帰り道、正面に見える塔の上に一つパーツがあります。次は敵を吹っ飛ばしていける塔の上です。アクト2のチャレンジ役との建物の裏側に一つパーツがあります。地図でいう青色のナットの部分に行きます。足場の下にあるので、サーフで回収します。毛布で進む地帯の壁沿いに置いてありますが、近くに変身ポイントがないので、今回は無理やり進みます。エアブーストだと結構楽に移動できます。次はマップでいう右の水の上にあるやつです。その場所から後ろに向かうと、ちょうどもう一つパーツがあります。毛布になって滝から登ります。登って左側に1個、チャレンジアクトの下に1個、
最後の1個は、そのまま上に進んで、三角形の模様の近くに立つ柱の上にあるのですが、これは、低い方の柱からジャンプしてエアブーストで取ります。次は、地下洞窟に向かいます。必ず、カオス島エリアの方から入りましょう。ダッシュパネルの付近によく見ると、天井に毛布できるポイントがあります。これで天井を移動すると途中で1個ゲット。右側は宝箱しかないので、正面に見える場所を登ります。ここで、右に進んで壁の裏に行くと1個あります。ネフィレスのゲートから正面の位置に1個あります。地下はこれで全部です。ワープで帰ろうと思ったんだけど、次行くとこが出口からそんな遠くない場所なのを思い出して普通に移動することに。最後はルーム毛布を覚えた場所ですね。まずはアーク側から入ってすぐの小さな足場の上に1つ。正面のジャンプ台の前に1つ。さらにそのまま上に向かい、壁沿いに1つ。右にある一本橋の上に1つ。残りは2つの塔があるのですが、マップでいう下側は壁を登ります。そこから見えるグラインドレールに1つ割り、そのレールを進んだ先の塔の2階に1つです。下の塔からレールに行って、上の塔がやりやすいです。普通に飛び乗るのも大変だけど、こっちから来ても、レールの終わりに置いてあるせいで、レールチェンジでは取れないので注意。これでコンプリート。あとは、近くにいるオーボットとキューボットに話しかけましょう。イベントは、段階が決まっていて、一気に持っていっても1段階ごとに進んでいくので、会話は全部見れます。やった。はい。うわマイペースなのがキューボットらしいですね。感謝します。やった。相棒。ソニックの世界、動力としては当然使わないとしても、動くバネならよく見る気がしますね。はい。やった。フリッキーアイランド、移植はまだですかね。いや、待ちきれなくて実機とソフト買っちゃいましたけど。やった。違います。ついに完成したのは、なんとフリッキー時計。かわいい。グッズ化しないですかね。これ絶対売れますよ。フリッキーに対し、せっかくだから飛び出たところをカオスコントロールで固めますか。何？カオスコントロールの中でも動けるとは、この技術は一体？見ればわかるように、オーボットとキューボットは停止してるんです。なのに、この時計だけはどうして？これは、ソニック世界の不思議が増えてしまいましたね。では、ご視聴ありがとうございました。ホワイトスペースの収集やチャレンジはまだまだありますが、キーがないことには宝箱は取れないので、とりあえずまた、次回からはステージ攻略に戻ろうと思います。それではまた、次回お会いしましょう。この動画が役に立った、面白かったら、ぜひ、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いしますね。おまけですが、今回動画で作った地図、コメントがあれば普通に投下処理していないものを公開しますので、ご連絡ください。